本日紹介するアクセサリーはこちらになります。はい、今車の中なんでね、カーアクセサリーの紹介となります。 iPhone とかスマートフォンを置けるというスタンドです。早速紹介していきます。まず設置方法なんですけど、後ろにこの吸盤状態になってるんですね。で、この吸盤をこのダッシュボードとか置きたい位置によいしょって置いて、このレバーを下げる。そうすることでね、この中が真空状態になってしっかりと固定されるんですね。なんかちょっとした車の振動とかでも落ちないのかなと思います。では早速 iPhone を設置していきます。これね、今この角度だと横なんですけども、もちろん縦置きもできます。で、わかりますか、バネになってるんですよ。だからしっかりとね、固定ができるっていうのがポイントですね。はい、今ナビアプリを立ち上げてます。こんな感じにね、設置することで例えばカーナビがない車でもカーナビとして使用することもできますし、他にはね、まあ、助手席とか後部座席に乗ってる人に YouTube の映像を見せたりだとか、あとはね、サファリでこれから行くところのレストランとかを探してもらうとかね、そんな使い方ができるんじゃないかと思います。うん、結構しっかりしてますね。ちゃんと固定されてるんで、本当に安心して使えるスタンドなのかなと思います。まあ私はこうやってね、ナビとして使おうかなと思います。皆さんどうでしょうか。iPhone とかスマートフォンを、スタンドとして固定したいという方は注目してください。